こんにちは。今日はいろいろな線を使って物を描こうです。お家にあるものを5個以上選んで、それぞれ違う線で描いてみてください。線を引く道具は鉛筆だけじゃないですね。色鉛筆やペンや筆があります。太い線や細い線もあります。濃い線や薄い線もあります。自分が描くものにどんな線が合っているのか考えながら描いてみてください。描くものを選ぶときには、野菜や植物などの自然物や、スプーンや瓶などの人工物などからも選びましょう。では、どうぞ。